どうも、こんばんにちは。ホービードワーです。バットマン、アーカムシティ、プレイ再開していきたいと思います。ちなみに、ロードをしたら、自動的に、フリーズがいるらしきところまでワープしてしまったんだ。ということで、ただ前回も言ったのですが、今回はミスターフリーズのところに行くのではなくて、この、サイドクエストをちょっとこなしていこうかと思います。経験値欲しいしね。ワンダータワー立ち入り禁止、ここ何なんだろうね。ことでいろいろやっていこう。Someone's ignited a distress flare on this rooftop. Either someone inside needs my help, or it's a trap. Let's go battle. You were right. It is the bat. Bat Swan, 試してみよう。なるほど、こういう技なのか。強いには強いんだが。もうちょっと派手な演出を期待していた。強いなあ。大多数に囲まれた時なのがすごい有用。相変わらずの圧である。さて、場所がここなのかな。明らかにここだな、救難チーム。だけど、ここが行かなくてはいけないところっぽいのだが。上で、俺のことだよな。どういうことだ？この中へ行けってことかな。開かないぜ、みたいなことを言っていたんだが。普通に入るな。ベイン的なやつがいるぞ。大丈夫なのか。あ、ダメだ。やはりか。A little. Last time I saw you, you were wrapped around the hood of my car. You knew it would not kill me.I wasn't trying to. I'm in no mood for a fight. What are you doing here? Dr. Young's Titan formula. The Payaso managed to send some off Arkham Island before you stopped him. How much more did Joker manage to get off the island? Too much. That is why I am here. I will not allow the Basura of this city to abuse the Titan. Dr. Young used me to create it. It is my duty to destroy what remains. これサイドクエストなんだ。I'll help you.But understand this, if you try anything, I'm taking you down too. We find Titan containers, we destroy them. Of course, each container has a radio beacon built in. There were 12 containers left in the city. Then we meet back here. Six each? Fine. Today isn't a good day to lie to me, Bane. Remember that.しかしあれですね、バツの服がもう結構ボロボロだな。バットコンピューター。タイタンコンテナ。禁止、立ち入り禁止区にあるんだけど、大丈夫なのかな。よし、アーカムシティにあるすべてのタイタンコンテナは返すよ。任せてよ、ベイン。Where should I go next? 任せてよ、バツに任せといたら大丈夫だよ。ベインに協力するのはどうなのかね。大丈夫なのか。アリドラの役がある。本当これ取れないの？取れるじゃないか。あれこの前でも取れなかったよね、下にあったやつ。 I must get it all. そういう作用で。出てた。タイタンコンテナちょっとちょこっと探してくるかな。その前にここら辺だろ。こっちに行くかこっちに行くかですね、先に。よし、SOS 発信源まで行こう。近
しい爽快だ。この街をあんまり考えずに、ただ普通に行っていくだけで行けるんですね。だいぶボーン。うわ、なんだなんじゃろ、おい、どういうことや。あー、なるほど。なるほど、でもどうやるんだ。なるほど、まず引っ張る。あー、なるほどね。引っ張って閉めて引っ張って、あれ、待って、こ、でどうすんの。どうするんだ。パトクロームだろ、閉まってるしな。ええ、こうやって。あ、よっしゃ。キャラクタートロフィーをアンロックするんですかね、こういうの取っていくと。発信源ここだけど、どこだ。ここだけど正確な位置がわからん。やばい、やってしまった。あー、あそこキャットウーマンで撮るやつや。この見えましたでしょうか。明らかにトロフィーがあるけど撮れんな。やばい、やってしまった。ここなんか光ってるな。探索は面白いぞ。まあ地方名なんだけど、結局どこなの。これ上ってことなのかな。あ、全くやらなくていい、見つけなくていいやつらを見つけてますね。あそこにもなんかあるような。そこにもリドラのやつかな。あ、この人か。じゃあ、Batman, please help me. どうすればいいんだい。What are you doing up here? 本当だよ。何やってんだ。There's someone after me. He's trying to kill me. Who? I think he works for Strange. Bastard. Has me working on his damn tower for 6 months. マジかよ。No sooner is it all operational, he has me thrown in here. What were you working on? There are a number of signal relay points around the top of the tower. The specifications. おー、危ねえ。されたぞ。 I need to set up a crime scene here. It's the only way to find out who killed this man. 暗号解明難しい証拠。なるほど。あ、探偵モードみたいなの面白いですよね。 The bullet hit here. つまり、あれでどこから弾道が来たか見るのか。弾道じゃないね、弾だね、弾。リドラーのあれが思いっきりあるんだけど、あ、しかも見れない。It must be nuts to come here. Every mug wants a piece of him. よいしょ。People like you don't make the boss happy. なんかあるけどさ。The last thing I need today is the Joker being unhappy. Joker? Oh no.The shot was taken from somewhere around here. I should scan the area. 間違いない。I didn't know it was the Joker. I swear. What you do now? Would you want me to let you go without being taught a lesson? So brace yourself. This is gonna hurt. ここら辺だ。あ、なんかある。Stop, please. デッドショット。There's the shell casing.デッドショットだと、こういう名前の悪役がいます。
Alfred, take a look at the image that's just uploaded to the Batcomputer. Is that what I think it is, Mr. Bruce? It is. Deadshot is in Arkham City. What's he doing there? Is he a prisoner? It seems unlikely, but I'm not ruling anything out. ちなみにデッドショットとか他のなんだろう悪人ではないのですが、まあ悪人バトマンで敵になるんですけど、何人かの悪役が主役の漫画とかもあります。Send me the full database entry for Deadshot. I've uploaded everything I know about the victim. I'll be in touch. なんだっけかなあの漫画あのシリーズの名前、スイサイドスクワッドだったからな。自殺隊みたいな。こんな感じの名前でしたね。悪人だけをバトマンに捕まったやつらとかだけを集めて、要はなんか特攻隊みたいなのを作るんですね。うん、攻撃実行中、政治家に対する無差別攻撃を阻止せよ。どうぜ。飛んでいこう。ここに出そうか。しかし面白いな、このサイドクエストとか。I'm not happy about this. Me neither. What can we do? The Joker really is dying, which I still don't believe. What if he is? Harley Quinn will take over.She's crazy. So is. It's Batman. He's kicking their asses. Get him. You're gonna die here. What's doing there?カウンターし忘れた。おお、当たったか。当たらないと思ったぜ。一瞬さっきの動作が察するに弾を蹴り上げるのかと思ったぜ。どこだ。場所がいまいちわからん。そしてちょっと待とうか。あ、ここか。何やってんだ。雨だって言ったろ、冬の。壊せるっぽいぞ。爆破ジェル。相変わらずバッツはバッツの印を書くんだな。お、またなんかあるで、なんかあるで。どういうことや。ああ、なるほど。そう思ったままこちらに引く。なるほど。で、落とせってことかな。よっしゃ、何やかんやで経験値が溜まっていってますね。しかしこのサイドクエスト、サイドクエスト、この本当この拡張現実トレーニングを除けば他のメインクエストみたいな感じじゃね。面白いですよね。デッドショットが出てくるとか、ベインが出てくるとか、すごいすごい個人的には嬉しいタイプのあれなんですけどね。拡張現実トレーニング、マーカーみたいなの出てくるとさらに助かったかな。残念。あー、違うところに引っ掛けてしまった。ちなみになんか結構どこ打っても引っ掛かるね。ここか。ライブをしろってことかな。っぽいな。
ナミサンスクショトレーニングチャレンジをクリアせよ。行こうぜ。次は近いですね。目標としてセット。え、あそこか。これはあれなのかな、ほんとトレーニングっていうぐらいだし、チュートリアル的な感じなのかな。なんだ、どういうことだ、どうやってあんな上のところまで行くんだ。あー、そこでミスった、ここでミスったぞ。間違いない。はい、ボーン。ギリギリ。さらに一つでレベルアップと。いいですね。マルチグランドテイクダウン。どういうこと？複数のバトラングを同時に放つ。この特別なコンバット技は地面に倒れている敵全員を即座に再駆動にできる。タイミングが合えば効果的な技が地面に標的がない場合は失敗する。このスペシャルコンボムーブはスコア80にならないと実行できない。よし、取っておこう。しかしこういうやつが良すぎて本当 HP の強化とかできない。コンバット技は特定の武装して敵に狙いを定める武器を完全に破壊することができる。最上手数字の距離の技を持ってみよう。あー、なるほど。これでもそんなにじゃないな。インフロガジェット。これもそれほど。なるほど。次はここと。これで特殊な強化ができるようになるみたいですね。どういうことだ。無理だぞ。どうやってあの上まで来るんだ。あ。よし。ちょっと格好悪かったぜ、後半。グラップルブースト投下を。I see you've called in the Batwing, sir. Did I forget to pack something? No, Alfred. I think I need the grapnel boost. But Mr. Fox told you it's not yet ready for field deployment. It's still in the prototype stage. I've done enough training. I'm ready. グラップルブーストの位置を確認。取りに行かないといけない。Grapnel boost upgrade deployed and ready for collection. 行くよ、取りに。もちろん行くさ。今回はアップグレードとかはこうやって取るのかな。アップグレードというかいろいろなガジェットというんですかね。あとここすごい気になるから行ってみる。なんかよくわからんぞ。もう一度わからんな。どういうことか。押す順番があるのかな。それとも何らかのことをやってこれを3つ同時につけるってことなのかな。どうなんだろう。でもあれは後回しにしよう。誰かを狙ってる。まさか狙ってないっすよ。全然。全然場所がわからないんだが。この辺？もうスノー。グレート。違うぞ。これであれ取れないのか、本当。まあ明らかにキャットウーマンで取るところだと思うんですけど。It's the
taken bad. Oh, okay. There's a fight going on over there. これか。何これ、かっこいい。なぜだかはわからないが、なぜだかはわからないが、さっきの技を使ったらゲームがちょっと停止したぞ。またうちの環境の問題か。よく最近起きてるんだよな。大丈夫か。ということで再開しよう。尺の問題もあるし怖くなったので、とりあえずこのアイテムがどこにあるかだけ見て、で次のところ行っちゃおうかな。どこなんだ、位置的にはここら辺見た、 あれかな、あれか、なんだろう、あれかな、違うよな。これ変身したところだっけ、っていうか服変えたところだっけ。あ、違う、煙突だ、全く関係なかった。待て、あれ、これじゃないよな。販売機みたいなの。これだ。俺、ずっとこれオブジェかなと思ってた。プロトタイプグラップルブースト。グラップルネルを加速させ、使用者と高く飛ばす。地面に触れずに街中移動できるようになる。どういうこと？新たな格闘トレーニング。行くしかないでしょ。やっとこうぜ。やばいぞ。このままでは次回も拡張トレーニングだぜ。早押し。グラップルブースト。グラップリング中。こういうことか。こりゃいいや。なるほど。ためのものなのか。こりゃいいぜ。確かにこれなら地面に触れずにいけそうだな。どうだ。なるほど。そこに当てればいい。当てるのに通せるところはここ。あれ、なんか今一瞬。これさ、多分こういうことじゃね。もうパッラング、あ、いて、やってしまった。これやった後遅くできるんだっけ。どこだ、ブレーキ、U ターン、自動レベルの3段。よし、あ、ブーストを押さないと無理か。ダメだな、これは普通にいける。ダメだ、これはもうこれではないと明らかに間に合わないやつだ。ダメだな。もっと早くだ。近くで撃たないと。ああ、くそ。今日こんなんばっかや。待て、落ち着くんだ。これ、ちょっと待とう。トランクソーセージのカメラ反転。いえ、よし。いえ、これはいでもいいや。間違えた。ついや。よし。Poison Ivy. Ain't seen that crazy chick since back at the asylum. で問題はどういうことや。こっちにどうやって行くんだ。分からんぞ。ブレーキはこっちか。ブレーキをして、これは難しい。開けっぱなしになってくれるから助かるけど、待って、これ多分一日中やってるぞ、下手すると。待って、これ楽しい。何これ。よしよっしゃー、よし、これで当たらなかったら俺は泣いていた。
といったところで今回はここまでにしておこう。さて次回は残りの拡張トレーニングなどをやりつつ、ちゃんと尺の問題もあるけど、あとでミスターフリーズにも会いに行こう。きっと首を長くして待っているはずだ。ではまた次回、ホービドアでした。